글쎄 싸움도 반부에 접어든다. 다 죽었다 진짜. 이 아직 끝났을까 생각하지 이것들아 죽었어 너희들은. 그냥 비밀들이 널죽이라다 내가 치니 이사마는 군인이 가치나도날우세로 응, 한방이야 그.. 누구다 에델가르토 이사마를 죽이러서 우리와 한방 피하고 크리티컬 네자 아, 이제 두두 보내야겠다 두두 오, 야 버텼네요. 야 두두도 바로 안 죽네. 생각하네요. 멋있구만 이 자식. 또다운 낙구리가 났다.

나 아직 죽지 않을 노데스. 핫! 응? 핫! 아 이게 절로 가는 게 일이다. 다 같이 합시다 そうかこういう手もあるかよよ相手を揺さぶって落ち着こう 오, 노세다 괜찮아, 우리에게 리스테아, 리스테아가 다 잡을 거야. 우리 세계는 무적의 영문이 있어요. 소레다테데스. 잃을 수가 없어. 잃을 수가 없어. 오, 명중이 제일 확률 높은 게 77이네. 와, 야, 이걸 피한다, 진짜. 악랄하구만, 이 자식. 어, 페트라, 진짜, 와이드워시 악랄한데. <목소리> 우와, 야, 크리 <그리> 터졌다. <목소리> 우와, 실력소섯 <벗어, 목소리> 어, 장난이아 <목소리> 그러니 네, 알아서 오겠지 말고.

아센버님 도나드죠 소리가 분량이 길어서 그래, 길어서. 나도 정말 끝내지니 그거로 탁해. おけ行こうおっんガルグマクで戦って以来か美人になったなメーデルガルトあなたも随分風格が出たわね先生に助けられて正直羨ましいあなたにも先生にもまとめてここで舞台を降りてもらいましょう <laughs> そいつはお断りだそれに もも、しし降りてサクラスマッげカー,ーらて。<noise> 역시, 보스는 보스네. 와, 명중률 봐. 미쳤다. 그냥 안 맞는 건데, 이거는. 39면. 아, 저 자식 뭐야, 저거. 야, 너 나랑 해보자는 거냐? 야, 69도 피해. 뭐지? 와, 저 뭐야, 지 캐릭터는. 야, 패티한테 다 암살당하는데, 나지 캐릭터들이.

これ以上足でまといだよね今のうちに撤退しなくちゃ ロチ、今日も同じ。あんばや。できません。サバン、아니네。戻나오네。謝罪します。<noise> いいのよ。あなたもまた大いを継ぐもの。引く余裕があるのなら引きなさい。 당했어? 아스방 당했네. 안갈라다네야또메복이야 <laughs> 가지가지가 너어.

ゃななないかんでも勝利を誇らなきゃならんかよし先生、勝ち時をあげよう。これで俺たちは、前に進めるんだ。はまエイスにしてやじ。 エーデルガルトは引いたか打ち漏らしちまったな <laughs> ああどんな形だろうと勝ちは勝ちだ <laughs> 味方も傷ついたがまだ戦うこの結果を受け入れて前に進もうぜしかし戦場はひどいありさまだな王国軍はディミトリはどうなった私彼を見たわ デミトリを昔の彼とは全然違った悪魔みたいな競争で戦ってて撤退するエーデルガルトちゃんを追ってもう少しってところで力尽きちゃった帝国兵に囲まれて揺り、まあ、で疲れて意外に開けない最後だったよ <laughs> そうかここまで来るのも相当な苦労だったな 報われななかったな私にはディミトリ君の気持ちなんてちっともわからないけどもっと違う生き方もあったはずだよなんであんなああそりいやあいつの従者ドゥドゥも死んだのかわからない殿下あなたの願いは 俺が継ぐ必ず必ずや,必ずやエーデルガルトの首を,ルルの首をあなたに先生、クロードちょっといいですかリシテアかこんな時間にどうした寝上ないのか ああ、あんなむごい戦いのあとだ誰だって神経が高ぶっちまうよどうしても眠れないなら牛乳でも温めてだなもう私が少し遅くまで起きてるとすぐそうやって子供扱いってそんなことをどうでもいいんですあの戦いで気になることがあって気になること帝国軍の中に 様子のおかしい魔導士がいたのは気づきましたそうそいつらです私あの小族に見覚えがあるんです少し昔の話になりますけど十三年前に起きた帝国内の内乱にコーデリア家が関与していて内乱が鎮圧されると重心はみんな 捕らえらえれれてて殺さししまいまいた代わりに帝国から人が送り込まれてきてコーデリア家を牛耳ってしまってその帝国から来た人たちの中に戦場で見たあの装束の魔導士がいたんです帝国の魔導士ってんなら同じ装束でも特に不思議はないだろうええでもあの装束を着た魔導士はアドラステア帝国の人間じゃないと思う そうではなくてフォドラとは全く違う出身の者たちという印象でしたあいつら渦中の若者を次々と投獄して恐ろしい儀式いえ血の実験をまさかお前にはい私以外の者はみんな失敗して死んでしまったようですそれに 私も。とにかくあいつらは恐ろしい知識と力を持っていますそういうやつらが帝国に味方しているそのことを伝えておこうと思って血の実験思い当たることはあるよな <laughs> ふれフふれん。<laughs> あ,あ 5年前フレンをさらって血を抜いた連中がいた関わっていたのはトマシュやモニカあや本当の名はソロンとクロニエだったが帝国の裏でうごめく薄気味悪い連中だリステアよく話してくれたいずれそいつらの正体も暴いてやるさ 俺たちは帝国領に攻め入り初戦を勝利で飾ることができたこの勢いで帝とアンバルまで攻め上りたいところだがあいにくと俺たちは物語の英雄じゃない体力には限りがあるし戦えば消耗する突き従ってくれてる兵たちも戦うための物資も勝手に増えたりはしない坊やまさかこれで終わりなんて言うんじゃないだろうね <laughs> 言うわけないだろ だがここから先は敵地の深部いばらだらけの道ださすがの俺も命の保証はできない抜けたいやつは遠慮なく抜けてくれ僕は最後まで付き合うさクロードが途中で死んだら継ぐ者がいるだろう私も行くよ村のみんなの未来がかかってるんだそれに師匠の代わりに私が先生を守ってやんないとね どうでも抜けられねえよ帝国のせいで妹も安心して暮らせねえんだからよホドラの未来を他人任せにはできませんそれはみんな同じ気持ちじゃないかとセイロス騎士団は帝国に勝利しレア様を救い出すまで戦い抜く覚悟だラッしろなんか最後までみんなで頑張ろう的に盛り上がっちゃう展開お、マリアンナちゃんはどうするの 私も戦いますはあそう仕方ない私も付き合いますかね <laughs> 頼もしい仲間と戦えて嬉しいよな先生 <laughs> よしでちじゃだれおっと遠回しに自が自さんかさてっとみんなの覚悟を聞けたところで 俺はまた少しの間、同盟領に戻る。今回の戦争を同盟諸行に報告して、さらなる支援を引き出してくるつもりだ。次の戦いも厳しくなるだろう。気を引き締めていこうぜ。ね、余計な場ぎを。何て、兄さんに手紙を書かなきゃ。たった報告をしたかないとね。う。兄さん、ああ、ホルスト教か。どうだ、元気そうか元気を持て余しましよ。 この戦いがが始まる前にも、手紙が来ててねできればこっちに来てあたしたちと一緒に戦いたいって何ホルスト教が来てくれるのかもしそうなら心強いことこの上ないがでも父さんが反対してるみたいほらパルミラ人への備えとかあるでしょう,うんそれもそうか 同盟切手の優勝が前線に来られぬとは歯がゆいな俺たちが孝子の憂いなく進めるのはホルストさんが残ってくれてるからだパルミラのこともあるが旧王国領から帝国勢が奇襲してこないとも限らないしなそれで兄さんに何か用があるなら私から手紙を送っておくけどいや元気ならそれでいいんだよろしく伝えておいてくれ